はい、こんにちは、まめと申します。学生会セブン実況プレイ続きからやっていきたいと思います。ちょっと待ってくださいね、はい、失礼しました。やっていきたいと思います。前回から引き続き寺田さん、黒猫の寺田さんを探してるんですけど、見当たらないということで、ぐるぐる探してちょっと行き詰まってたんですけど、こんな人いたかな、これリゼインじゃないのかって思うんだけど、どうなんだろう、話しかけましょう。リゼインだよね。いなかったよね、前回までここに。伊藤くんと東さんか。マムはいないな。リゼインの、なんだっけ、人物紹介を読んだ時に、日本人で、このリゼインっていうのは偽名って言ってたから、本当の名前なんだろう。このなんか洋風な顔して、ね、なんとか左衛門とか、ね、なんとかザブローとか言ったらめっちゃ笑えるんだけども。マナちゃんとアヤちゃんが探してたよ。呼んできてあげようか？待ってくれ。今はまずい。自業自得だな。いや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 、元はといえば伊藤くんの勘違いのせいじゃないか。伊藤くんは私をかばう義務がある。あんたの日頃の行いが悪い。頼む。マナさんに殴られるのは本望だが、マムはやばい。最悪死ぬ。もう死んでる。あんたもう死んでるだろ。だよね、だよね。私は幽霊だが、この通り涙も流すし、マムに殴られれば血も吐く。リゼインさん、かわいそう。かばってあげようよ。そうだな。正直どうでもいい。さすが東さん。君こそ天使だ。マナさんの次だけど。お礼にリゼインの、魂を手に入れた。それってどうなるの？手に入れたことによって。なぜ私の愛が伝わらないんだ。めっちゃ泣いてる、めっちゃ泣いてるんだけど。これってどうなるんだろう。リゼインの魂、やるときはやる男の魂。このリゼインの魂ってさ、アイテム合成できないの？合成してしまうっていう。あ、できないな。そしてなんかすごいの持ってるんだけど、リゼイン、そういうこと。これを合成していくためには、右側にあるこのね、道具がいるってことか。へえ、面白い。あ、さっき手に入れた教材は防弾具になるんだ。あとベルトがあればこの防弾具っていうのが作れるみたいですね。へえ、寺田さんの毛。これやばい。にゃんにゃんで可愛いけど、寺田さんの毛がいるんだ。めっちゃ面白いんだけど、めっちゃウケる。こういうの見ていくだけでも面白いわ。あ、コーヒーとかも作れるんだ。焼きそばパン。へえ。面白い面白い面白い。焼きそばと食パンで、食パン、うん。HP を完全に回復。これめっちゃいいな。めっちゃいいな。カツサンド。あ、これも。うわー。うわー、面白いよ。ちょっと待って。でも、話が進まないんだ。話が進まないんだ。これもう何もできないしね。これで、マナちゃんたちに、待って。こういうところが開くようになってるとか。開かないか。とりあえず、マナちゃんとあやねちゃんのところに行ってみますか。うん。結構難しいね、今回話進めるのが。読んだ。もうなんか、もうかわいい、かわいい、めっちゃ。なんだ。昨日部長がここにで見失ったから多分。何してるんだろう。すごい、独り言を喋ってるんだね、七里くん。かわいいなぁ。とりあえず、マナさんにリゼンがいたことを報告。特に何も変わらないか。寺田さん、どこにいんの？どこにいんの？とりあえず、あやねちゃんのところに行くか。あやねさんはどこにいたんでしたっけ？とりあえず、なんかさっきまでいなかった人たちを
いなかった人たちを探していけばいいのかな。な、わかんないよ。わかんないよ。とりあえず、あやねさんに話しかけて、うん、またなんか進展があるまで、始まったばっかなのにカットかよって感じだけど、うん、変わらない。ということで、いけないから、なんかあるまでカット。美術室っていろいろ面白いものがあるね。今まで見てきたこのへのへのもへじなんですけど、あ、特に進展はないんですけど、ちょっと面白かったので紹介したいなと思ってつけました。これ、橋に宮野直香と書いてある。直香の作品でした、このへのへのもへじは。はい。ね、へのへのもへじ、へのへのもへじだよね。なんか多いような気がした。あとね、これが面白かったの。あずまさん、これをずっと見てると絵が絵が浮かび上がってくるぞ。本当に？全然見えないよ。それはあずまさんの心が汚いからだ。えおちょくられてる。かわいいね。この曲線は素晴らしいな。さっきのナオカの描いたやつとどう変わりがあるんだ。怖い。怖いね。かぼちゃ美味しそう。うまいよね。これだけが一番なんかまともだよね。ということで、まだ特に進展はないので、カット。危ない。これ、黒いまゆちゃんだった。なんだっけ。寺田さんいないねって今言ってたよね。寺田さんってよく図書室に来てたの？うん。25年間封印されてたから、最近の知識に興味があるみたい。猫になったら、脳みそ小さくなるけど、そんところ、寺田さんの構造はどうなってるんだ？不思議だよね、それ、確かに。リゼインだっけ？話には聞いてるけど、私会ったことない。会ってもいいことないぞ。いいことはね、ないね、うん。なんか、ちょくちょく、これで、みんな話しかけたと思うんだけど、まだダメ？まだダメかな？ちょっと、もう一回、中学校舎行けないか行ってみよう。長らくお待たせしました。コメントの方で、コメントの方でですね、合成したキーワードを見ないんですかというコメントがあったので、そうですよね、私合成だけして、そのコメント、コメントじゃない、そのキーワードを見てないですよね。ありがとうございます、本当に。これで、アイテム、キーワードか。これで合成キーワードあった。スタートストーリーが進みます。これですね。本当に申し訳ないです。では、見ます。最後に、寺田さんを見たのは、第二体育館裏らしい。行ってみるか？行く。もう行かないと話を進まねえぜ。ここですね。ここが、寺田さんが最後に目撃された場所。怪異に襲われちゃったのかな？可能性はあるな。蛇女みたいな元人間だって敵対視している、元人間ってだけで敵対視している怪異もいるみたいだし。大丈夫かな。助けてくれ。怪異じゃなくて人間に襲われる怪異もいるんですね。何してんだよ。昨日はよくも私を殺そうとしてくれたね。しかも一人で逃げるなんて。違うんだ、本当に体調が悪くなって。最低。ああ、マナさん、そんな目で私を見ない。いや、見てくれ。どっちやねん。 M 気質か。今つでくんが埴輪を持ってきてくれるから。あ、だから埴輪がなかったんだ。ちょっと待って。いや、待ってください。みんな、寺田さんは見つかったの？いや、どこにも。昨日黒猫を見たって人は何人かいたんだけどね。
埴輪を持ったイサム。深夜、どうした？え？この人が持ち出したんじゃないんだ。埴輪がなくなってる。どういうこと？寺田さんが持ってったの？どうしたの？ないよね、やっぱり。どこに行ったんだ？昨日までここにあったよね。あったあった。神が私に味方したか。この顔。寺田さんと埴輪が行方不明。これってカイの仕業なの？ここにいたのか。紫くんとまゆみちゃん。どうしたの？なあ、俺たちのクラスって男女合わせて39人だよな。ん？そうだけど。深夜、何かが足りないと言っていたよな。ああ。クラスメイトが一人いないんだ。何言ってんだお前。一年一組の生徒は39人、でも38人しか顔を思い出せない。寺田さんの情報収集してて気づいた。どういうこと？いいからクラスメイトの顔を一人ずつ思い出してみろよ。寝てるよ一人。あ、私クラスの半分ぐらいしか顔を思い出せないんだけど、これって記憶操作？それは元から覚えてないだけだと思うよ。男子19人、女子19人、一人足りないな。誰かが記憶から消えてる。影が薄いんじゃないの？39人もいたら一人くらい忘れるよ。マナさん独白ね。今回も寺田さんと埴輪とクラスメイト。ダメだ、混乱してきた。今日はもう遅いし、明日考えよう。夜の学校は危険。寺田さん。猫ちゃんは本当。今日すずちゃんの家に泊まってもいい？マナちゃんどうしたんだろうね。いいよ。マナ、何かあったの？昨日は私の家に泊まったし。別に何もないよ。リンちゃんの家に一度行ってみたいと思ってたの。あやちゃんも来る？行く。まゆみちゃんは？あまり多いと迷惑だし遠慮しとくよ。そっか、また今度ね。うん、楽しみにしてる。よし、今日はあずま家でパジャマパーティーだ。お前来る気かよ。ぐ一瞬で血だらけに。あやねさん、さすがでございますね。記憶の操作、こんな超常現象、怪異の仕業に決まってる。頼みの、寺田さんはどこに行ったんだよ。あ、畑川くんじゃない？あ、違った。日の上太郎。これは日の上くんの弟くんじゃないか。あ、深夜。ち、太郎、いきなり下打ちかよ。ご近所なんだから嘘でも取り繕えよ。うるせえ。日本標準的な名前しやがって。さっさと彼女と別れろ。そういやさ、最近柏木さんの家が騒がしいんだよ。何か知らない？知らん、直接聞けばいいだろ。いや、だって4月にあんなことがあったから気まずいんだよ。旗から見たら柏木里奈さんは異常な自殺だからな。敬遠されるのも仕方ないのか。露骨に嫌な顔するなよ。ご近所なんだから取り繕え。わかってるよ。俺だって今まで通り柏木家の人たちとはうまくやっていきたいと思ってるさ。なんか変だね。ああ、俺とお前はこんな会話する仲じゃない。おかしいな、深夜以外の誰かとこういう会話してた気がするんだけど。誰かがいない、そんな感じか。そうそうだよ、誰かがいないんだ。おかしいな、リナさんも死んで俺も精神的に来てるのかな。
こいつも誰かを忘れてる、記憶から消えてる人物は俺たちと親しいやつだったのか。お兄ちゃまを、お兄ちゃまを、お兄ちゃまを忘れるなんて。じゃあ東家に着いたところで今回はここで終わりたいと思います。ちょっと待てよ、東組と見えるんですが、その、はい、まあご視聴ありがとうございました。では次回もまたよろしくお願いいたします。ではバイチー。